ね。モーションなんとか。かわいい。動いた。もうちょっと。では、じゃん。塚本無線の、ペットカメラを買いました。レビューします。セット内容はこんな感じです。本体はこんな感じです。大きさは、手のひらぐらいかな。こんな感じです。で、後ろは滑り止めがついてます。設定していきます。まずアカウント作成をします。説明書に書いてある QR コードを読み取ってアプリをインストールし、メールアドレスを入力し、パスワードを決めます。利用規約は一応読みました。ドラッと読み終わったら利用規約に同意するチェックします。次、登録したメールアドレスに認証コードが届くのでそれを入力します。カメラを追加するのはどちらのプラスからでもできます。カメラが表示されたら押してセットアップをします。グッと押し込んで20秒待つと、Wi-Fi のパスワードを入れる項目になるので、終わったら QR コードが表示され、それをレンズに向けます。セットアップできました。カメラの名前を入れて設定完了です。セットアップはこれだけなのですごく簡単です。チェアについては一つの本体で複数の登録をすることはできないので、最初にセットアップしたものがリセットされて新しいものが作られて前のやつは使えなくなるので、必ずシェアで作ってください。映像はここから見れますが、携帯を横にすると全画面表示されます。ではカメラを見ていきます。最初にいろいろ使い方の説明が出てきます。マイクや、カメラのアクセスは許可します。ピンチでズームもできます。サウンドを押すと、カメラの外の声が聞こえます。マイクボタンを押すと長押しでこちらの声がカメラの向こうに届きます。なので無理譲りに話しかけることもできます。録画ボタンを押して停止するとすぐにアルバムに保存されます。モーション追跡という機能もあって動きを追跡してくれるので、にゃんこが動き回るのを追いかけて撮影をしてくれます。カメラは横向きの動きは350度ぐらい動きます。上下はそこまで動かないけど、まあまあいい感じです。ここのオートボタンが緑だと夜光モードになっています。防犯カメラとして使っている会社さんもあるそうです。聞こえない。はい、何用で買ったんだっけ。外出用。そう、ちょっとまあ留守にする時間も今後出てくるので、家でお留守番どうしてるかなっていうのを見るために買いました。話しかけられるので、ちょっとどんな反応をするのか楽しみです。あと動きを追いかけられるモーション追跡という機能もあるので、それも楽しみです。実際
留守番をしてみた時の様子も後からアップします。うん、スムーズだね。スムーズで、うん、動いてる、レンズ動いてる、うん、すごい性能だ。どうされるだろうね。5888円。5888円。